ちゃん。はい、嫁です。はい、今日なんですけども嫁を連れてこれからね江ノ島にデート行きたいと思います。いいですか？最近もうすっかり寒くなってきてしまいましたね。うちの嫁さんはもう仕事以外家から一歩も出ようとしないので、今回半ば無理やりクーリングに連れてきました。迷惑千万。あんまり家に引きこもってるとね、体にもね頭にも悪いんでね。まあ嫁さん、はい嫁ですから一言も喋ってないんですけどね。はい嫁です。何もしないなら帰れ。タクヤが出てきてしまいました。あなたは行こうって言ったんだ。確かに冬になるとね、嫁さんちょっと太る時期に突入するので、ヒグマかお前はっていう感じなんですけども、なるべく嫁さんをね冬眠状態にはさせたくないのでツーリングに行きたいと思います。シャッ。はい、ということで今江ノ島に向かっております。全部下道。上にさ、お尻痛いもん。ケツが痛い。ケツ痛い。お尻が痛くなるバイクはあんまりよろしくないですからね。仕方がいいんじゃないですかね。大型バイクっていう選択肢ができたわけですから。それでもさ、なんもないんかい。だってこれシートは硬いし、子供には格好悪いって言われるし。見たな、あの動画見たな。バイク青いやつはだったけど、オレンジに変わっちゃったから。このバイクかっこいいと思うんだけどな。かっこよくないよ、気持ち悪いよ。あのシーンを乗せようか迷ったもんね。結構できてるから、全国の3級マルト行くよりから批判が来そうだからさ。ああ、子供の言うことですからね。いちいち子供の言うことに熱中してるなってる必要ないからな。パパ全否定の人ですからね。甘おじゃくなんだね。そう、パパ大好きなくせに。パパとゴキブリどっちがいいって言うとゴキブリがいいって言うからな。絶対思ってないけど、バッタ系派だったらどっちがいいわ、わからない。ここは俺だろ。俺はバッタイカか。その可能性が高い。バッタイカはきつい。最近バッタを捕まえてるからさ。とりあえず江ノ島に行って何しますか？昼ぐらいだから海鮮丼が食べたいです。海鮮丼か。しょうがない。いいだろう、食べたいものは食べたいじゃん。10万人行った時に面白いコメントが来ましたね。10万で頭打ちな感じやな。もっと気合い入れて面白いことせな。この先厳しいよ。あのちょっと待ってくださいね。お前は誰じゃ。俺の師匠か。だいぶ上からですよね。ちょっとプロファイリングしていいかい？どうぞ。この人はね、あの滋賀在住の43歳アルバイトリーダーの方ですね。結婚歴はなし。趣味はバイクと新人いびり。夢はコンサルティング業界への転職。口癖は琵琶湖の水止めたろか。はい。はい。よくそんな妄想膨らませられるよね。これで動画の尺稼いだろうと思って。バイトリーダー大好きだよね。まあまあ冗談はさておきね、こちらとしてはね、コメントをいただけるだけでも本当嬉しいですから。我々 YouTuber は、ね、無関心が一番怖いですから。誰にも見られない、誰にも反応されない。そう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 。必ずね、動画始まって直後にパッとがつくんですよ。どの時点でいいねをしてるとかわかんの？わかるじゃん。だって動画始まって1分後にやってもすでにバットマーク1個ついてたら、あ、バットマーク押されてると思うじゃん。ああ。何を言ってんだ。私もわかんない。どれや。すぐにバットボタン押す人もいるからね。それさっき言ってたから。嫁さん絶対美人ですよねってコメント結構来るようになってるんだよね最近。だって顔出してないよ。そうなんですよね。美人ではないけど、どちらかというと可愛い系に属するのかな。まあどちらかというとね。あ、自分で。私可愛い系ですか。綺麗系ではないです。じゃあどっち。可愛い系じゃないですか。自分で言いますか。お前が言わせたんじゃないか。まあ個人的には芸能人で言ったら中川翔子チョコタンに似てるとは思ってるんですけどね。昔ガチャピンって言ってたじゃないか。もう系統的にはまあチョコタンに似てるとはもう思ってるけど。あー、いい景色ですね。ここはどこだ。知らん。面白い話お願い。私に振りますか。それ喋る担当はあなたでしょう。じゃあとりあえずあの面白い話ちょっとお願いします。はい、ありません。お、あそこで白バイが見てる。捕まえてー、俺を捕まえてー。動画回してる時の白バイは乗る箱ですよ。できれば軽微な罪で捕まえてほしいな。減点1点ぐらいでね、違反金5000円ぐらいの。速度超過で捕まる動画も何百万再生もするからね。やっぱみんな人の不幸を見たいんだよね。この不届き者が。啓発24時とか俺大好きだからさ。あー、この前ね、子供もめっちゃ見てた。なんかすっげー真剣に見ててさ、猫の映像とか見ててパパ大丈夫かなって言ってたよ。パパのこと心配してくれてんのかな。俺に直接言ってくれよ、そういうことは。恥ずかしがり屋だからね。まあなるべく事故らないような運転はしてるけどね。うんちが漏れそうな時は危険運転するかもしれないけど。あなたもうんち長いからな。そうだね。大抵外ではしないじゃん。逆にあのダッピンライダーさんの方は結構するんですよね。かわいそうに全世界に配信されちゃったよ。国分寺市の住民が全員だってことだからね。今の例えは微妙だったようだ。もし俺が漏らしたら絶対に乗せるね、あれはって絶対言うよね。そこは彼のすごいところなんですよね。恥じらいがない、恥を知らない。そこまで吹っ切れてる人はなかなかいないからね。ムーニンマンを履いてツーリングした方絶対いいですよ、あれは。とりあえずあともうちょっとかな。あと30分もあんじゃねえかよ。東京近辺高速道路結構混むから毎回ほんと嫌い。
きましたよ、江ノ島、ついに。江ノ島って観光スポットだけど、あの島一帯になんか300人ぐらい住民がいるみたいで、住みたい？いや、いいわ。江ノ島で有名なのはしらす丼？そうですね。昔嫁さんとなんか食べたような。いや、食べてないわな。食べてないの？あれじゃあ俺誰と食べたんだろう。誰と食ったんだよ。どこの女性だったかな。浮気か。いや、嫁さんと海。 あ、あんなもん見てどうすんねん。釣れるだろうね、ここね。お前に何がわかるんだよ。ニジマス釣りだって。あのまずい魚ね。それが初だったからね。ニジマス美味しかった？一匹で十分かな。まだだったんだね。飽きちゃうんだよ。美味しくなかったってことだよね。美味しかったよ。でも何匹とまではいかないでしょ。美味しかったら何匹でも食いたいやろ。はい、では行きましょう。え？見えてる。入ってるかな。入ってると思う。江ノ島です。江ノ島ない。それしか言えない。タコせんべい。タコせんべい行く？じゃあ行こう。よし行こう。タコせん。タコせん。これが噂の江ノ島名物のタコせんですね。これ。ちょっと食べてみてください。じゃあ行きますか。はい。あ、俺？あ、まあまあ美味しいんじゃない？これ。ちょい。何回も江ノ島来たけど、食ったのは初めてかも。うん、まあうまいんじゃなかろうか。登りましょう。はい、登っていきましょう。ああ、そうだ。はい、着きました。はい、ということで、じゃあ、海鮮丼、食いに行きましょう。はい、これが噂のデニムマンですね。デニムマン？デニムコッペパンか。アイスコッペパン。あ、違う、アイスコッペパンか。湘南波乗りアイスコッペパンです。はい、じゃあ、いただきますか。では、私から。どうですか？見た目はすげえ食欲そそんないけど。あ、うまいんだ。うまいよ。これ1個で多分600カロリーあるぜ。でも、普通に美味しいよ。コッペパン、ララコッペパン。食べさせていただきます。どうですか、お味は。トロッとしていて、まろやかで。もういいよ。生シラス初めて食べたけどさ、どうだった？おい、言葉選べなよ。はっきり言ったれ。釜揚げシラスの方がご飯に合う。違うんで、そんなことは望んでないんだよ。このシラスは、うん、そのままだね。ツルツルだったね。何てんのか。要するに、まあ、シラス丼は美味しくなかったと。美味しいよ、生シラス丼ってあるぐらいだからね。だから生シラス丼はどうだった。生シラス食ってみてどうだった。美味しいけど、うん、私の口には釜揚げシラスの方が好きでした。生シラス丼は美味しくなかったっていいや。